の季節教室みたいな室内には大勢の人の姿があるなんだか調査されている気がしないこともないとうとう自分にまで順番が回り指名されアカペラで歌うことになった辞退できないわけでもなさそうだが「恋の季節」という昔の歌謡曲を歌い始める。 「忘れられないのあなたが好きよ」のどが渇きやや声がかすれ気味それでもさほど音程がずれた感じもなくそこそこ楽しく歌い終えることができた暦の上ではもう季節は春だものなあ